ご苦労様でした。今日の銀河座のスピーカー解説者は、ダビデさんです。ダビデ・リカルド・リッツァーニ。そうそうそう、ダビデです。ダビデさんは日本に何年ですか？もうそろそろ4年です。4年。そう、太陽が30回回ったね。はい、そうそうそう。今日は何について話してもらいましたか？今日は宇宙時空について話しました。宇宙あ事故、そうそう、軸に聞こえた。宇宙の事故。そうそう、今日は宇宙時空について話し。軸じゃない、事故。事故。事故。あ、今日は宇宙事故について話しました。イタリア人のパルミターノさんのなんか失敗っていうか事故、それからスカイラブの事故。そう。それから、まあ、その2つが長くて、あとは天王星ウラヌス。いろいろね、人食べちゃったとか困った、日本ではあまりやられない話、はい、木星のゼウスのお父さんが土星でクラノス、うん、クロノス、クロノス、そのお父さん、つまり木星ゼウスのおじいさんがウラノス天王星で、はい、すぐ子供を食べちゃうって話をして、みんなゾッとしてましたね。そうそうそう、そういえばその T シャツもちょっとゾッとする、はい、でもこっちはちょっとモナリーザですね。ちょっと鬼のモナリーザ、鬼の、ね、そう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 、ちょっとそうゾンビかな。私と会う時はそれ3回目だと思います。そうイタリアで、それから日本。 OK。いや、今日は楽しかったですか？そう、本当に楽しかった。本当に、うん、本当にありがたいのは、みんなたくさん質問しました。それで5回質問がありましたね。そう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 、5回質問されて嬉しいです。みんなが、興味があって、そう、みんな楽しかったと言って帰ってきました、うん、私がいつも質問ありますかと聞いてるけど、質問日本人はしません。5年間に2回あっただけです。何回も言いました。今日は5回あった。5回、すごい。もう多分20年ぐらい質問がないです。もう今日の分で終わった。まあ外国人だと思うと、それに質問を聞きにお客さんのところまでダビデがちゃんと歩いて行ってたので、まあちょっと日本人の人の声が小さくて聞こえないというのもあるんだけど、ね、近寄ってきてくれたんで一生懸命喋ってくれたと思います。まあ僕は日本では質問は出ないですよと嫌味を言いつつ、質問が5つね、1人の人は2つ質問した人もいました。そんなことです。あと今日どうでした？なんか今日こっちにも事故があってビデオが宇宙の事故をやるのに、コンピューターの事故が、そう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 、 USB が事故ってしまいました。そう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 、どこの国の精神か知りませんでしたけど、昨日の夜チェックして今朝チェックしたのに、3時間後にやったら全く USB を受け付けないコンピューター。そう、それもありますね。うん、でビデオがなかなか動かなかったりとか、ね、ギリギリになって練習、最初サンドイッチ食べたりなんかしてニコニコして話をしてました。で絶対大丈夫だと思ってたら、いざとなったらプログラムが動かないという、宇宙の事故じゃなくてプラネタリウムの事故になってしまいました。まあですが、みんなが楽しくて帰ってよかった。そうですね。なちょっと4つか5つのうちのビデオが1個しか映らなかった。2個か。でもまあよかったです。実際ね、イベントでこういう YouTube とかではなくてライブでやると、いろんなびっくりすることもあるけど、感動もエモツような、うん、エモツような、そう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 、感動して楽しいですね。イタリア人の解説者の人が日本語で喋る、なかなかできないですね。そうそうそう、まあ悪い日本語ですから。いや、よくわかります。エッジがないのでちょっと日本人がわからない時がある、ね、エッジの音がない、あの歯がないから、うん、から何かでわからなかったですね。そうそう、まあそれはしょうがないですね。ちょっと気をつけます、これから。フィレンツェの人だったらコカ・コーラ言えないね。そう、ホハホーラ、ホハホーラの違う。ミラノの方、ミラノに住んでる人ですね、うん、日本には4年いて、お金をいっぱい払って1年間日本語、僕日本語喋れないと思ってた。だから1回目の時にびっくりして、イタリア語を喋ってもらって、私が日本語にすると思い込んでたら、結構喋るのでびっくりしました。喋る能力は、他に英語を喋りますね。そう、英語も喋って。他の外国語はどうですか？まあスペイン語なかなかできます。まあ、イタリア語とちょっと似てますね。そうそうそう、本当に似てますので、でもまあ、うん、そう、
ミラノでスペインの人がこう喋ってたら通訳がついてたんだけど、そうそうそう、通訳が訳す前にみんな笑ってたつまりほとんど分かってる、うんね、80%、70% は完璧に分かってれば、僕らイタリアは完璧じゃないからスペイン語もよく分からないんですけど、完璧な人には、まあ、スペイン語は大体分かる、ね、まあ、春日さんもイタリア語本当に上手で、いやいやいや、スペイン語もなかなかできると思います、まあ、ラテン語も勉強したので、今日は、ね、ダビデ・リカルド・リカルドでいいんですよね、はい、ダビデ・リカルド・リッツァーニさんに来ていただきました。これじゃ3回目ですよね。そう、3回目、日本だとこうやるかね、イタリアならこう指をこう開いていくもんね、子供の時から。それでこういうふうになるのかな。そう、指を開いていくでしょ。日本人はこれで4ができないんですね。そう、これができる。まあイタリア人もこれで4やらない、こうで4する。あ、そう、それ1、2、3、まあ、じゃあそうだな、1、それから1、ど、そうそう、両方できる。日本は必ずこれ2、3、4、5。このね、関節で数えるネパールとかもあるんですよ。でここで12まで数えられる、ね、そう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 、スメルやの糸や1、2、3、4、なんかね、アジアの方でいろいろあります。そうそうそう、うん、ダビデさんにご協力いただきました。ありがとうございました。こちらこそありがとうございます。